どうも、こんにちは。ザワチャンネルです。いや、まもなく、北連デジタン深川大会、こちら始まりましてですね、もうリストの方も、届いております、しっかりとこちらでチェックしてですね、まあ、特にですね、去年の、北連デジタン深川大会といえば、まあ、関選手、鬼塚選手、坂口選手とね、東海大スーパールーキーズが躍動、ね、13分台連発というね、演技のいい大会でもありますのでね、しっかりとこちら、深川大会、まあ、引っ張りますね。ペースメーカーのね、選手の面々を見てもですね、まあ、旭化成、キプキプコンビに、アビオット・アビネット選手、そして、コシタニ選手にニコラス・コシンベイと、そうそうたるメンバーがね、エントリーしておりますのでね、しっかりこちらも注目していきたいなと思っておりますが、今日ご紹介するのはちょっと紹介が遅れました。7月1日の土曜日に、秋田県で行われました、小川駅伝競争大会。こちらのリザルトをですね、見てみたいなと思っております。まあ特に注目は大学、そして高校生なんですけど、まあ今回大学生をですね、ちょっと中心に喋ってみたいなと思っております。まあ大学生、まあ、今ですね、バーッとですね、出場校が上がってきてると思うんですけれども、やはりね、注目は過去、12連覇、こちらの記録を持つ東洋大学、そして、その東洋大学のですね、連覇を阻んだ優勝経験もある日本体育大学、そして昨年、7区間中3区間で区間新記録を打ち立てて、初出場、初優勝をもぎ取った日本大学。まあ、こちらのね、まあ、3校に注目は集まったんですけれども、今回優勝したのは、東洋大学と、鉄魂軍団がね、しっかりとですね、返り咲いてきたなと。いうところなんですけれどもね、もう各校ね、結構、調子上げてきてるんですよね。やはりですね、まあ、注目したのは2区、ワンブイ選手。またまた昨年参加したんですけど、今回は2区を走って区間新記録。ね、2位の日体大中川翔太選手。いや、タイム悪くないんですよ。悪くないですけれども、約1分以上、差をつけて、ワンブイ選手が区間賞を取っていると。いうところで。そして、次の3区。まあ、これ最長区間にあるんですけれども、世羅高校帯、日体大の山口和也が区間賞をゲットと。まあ、関東インカレ、そしてこの前のね、全日本大学駅伝関東予選でもね、しっかりと走れてますんだね。山口選手もですね、ぐわーっとね、上がってきたんじゃないかなと。まあ、神の領域と言われるね、高校駅伝都大路のね、最高タイムを打ち立てた時のメンバーでもありますけれどもね、山口選手、まあ、昨年はちょっと苦しい期間をね、味わいましたけれども、2年生になってしっかりとぐわー上がってきたなという感じですね。いや、それで、2位に入ったのが創価大学の作田選手であったり、で、3位にね、ちょっと僕もね、応援している、東洋大学吉川選手。このね、しっかりと走れてきてますんでね、こちらの3選手ちょっと注目していってみたいなと。まあ、作田選手に関しましては、今年のね、箱根駅伝6区、ちょっとね、苦い思い出がありますんでね、しっかりとですね、今シーズン、リベンジのためにもね、頑張ってもらいたいなと思っております。そして注目、最後の注目ですね、やっぱ7区。これですね、まあ、箱根駅伝6区のね、スペシャリストの適性を見る上でもね、重要な区間となってくるんですけれども、まあ、昨年はね、東海大学、中島麗里選手が、23分、31秒で、区間賞を取っております。まあ、今年はですね、まあ、見てみると、まあ、24分台には終わってしまったんですけれども、昨年、5位に沈んだ菅原選手が区間賞。そしてね、日体大の小松選手、まあ、3000メートル障害とかでね、活躍している選手なんですけど、小松選手も、24分25で収めているというところで、まあ、日体大特にね、秋山選手が、まあ、卒業しましてですね、現在、山下りの神がね、不在状態。さあ、果たしてですよ。ここからですね、小松選手はガーッとまたね、夏合宿を経てですね、山下りへの適性をね、まあ、もともと3000メートル障害やってる選手ってやっぱ強いんですよね。まあ、勝手な僕のあれです、イメージですけれども、まあ、僕本当、3000メートル障害強いやつが最強説みたいなね、感じの考え方なんで、ぜひともね、3000メートル障害、頑張ってる選手の皆さんにはね、本当に頑張ってもらいたいなと思っております。いやー、まあ、小川駅伝、まあ、優勝はね、東洋大学、そして2位に、日体大、3位に、まあ、日本大学かと入っておりましたけれどもね、まあ、そうっすね。まあ、これからですよ。やはりね、夏合宿に向けての、ほんとこちらの大会もね、いいアプローチになってきたんじゃないかと思います。まあ、北連ディスタンスの方もね、重要ですけれどもね、しっかりとこういった駅伝にも注目していってみたいなと思っております。ザワチャンネルでした。そして、高校の部なんですけれども、佐久長聖高校の勢いが止まらないと。
というところでね、まあ、一区ね、ちょっと本間選手は出遅れたんですけれども、そこからメンバー、服部、鈴木、山本、丸山、松崎、そして中谷と、しっかりとね、まあ、終わってみれば2位にね、1分半ぐらいのね、差をつける、まあ、優勝というところで、いや本当恐ろしいですね。まあ、怪我のね、状態が心配されておりました松崎選手もね、しっかりと上がってきておりますんで、本当に今年の佐久長聖、まあ、毎年なんですけれどもね、大注目です。